今季の広島打線大丈夫？2023年リリーフの奮闘もあり2位と2018年以来の A クラスを果たしたカープ。ただ打撃課題は顕著。23年オフ毎年3割近辺の西川龍馬選手が FA 席、そして19本のデビッドソンが退団。23年広島の本塁打は96本でリーグ5位、ただ助っ人2人西川選手で34本分が退団。23年の本塁打ランキングがこちら。23年成長を見せた末金選手が離脱。23年2桁本塁打選手は4人でしたが、24年は西川選手のように打率計算選手が1人減ります。秋山選手、菊池選手、上本選手、田中康介選手、堂林選手ら中堅以上。そして若手は23年は不振。素材選手は多く獲得していますが、近年は即戦力投手を多く指名。24年打撃で上位を狙うためには田村選手、中村貴弘選手、林選手ら若手選手の成長が必須です。